豚の唐揚げってまあうまいのよこれ実は。はいどうもハイボール DJ のみ太郎です。バイブ下がるー。今回はですね豚ロースを使って美味しいものが作りたいと。豚ロースって皆さん何使いますか？そのまま焼いてトンテキにしたりとかトンカツにしたりとかっていうことしかやらないと思うんですよ皆さん。豚ロースって結構いろんな使い方ができて、私の大好きな唐揚げです。これで作る唐揚げもっちゃうまいんですよ。揚げ太郎が揚げていきます。リュウジのバズレシピ。まずですね、このニンニクですね。ニンニクは一かけを剥いとく。同量ぐらいの生姜。豚と生姜ってすごい合うんでね、生姜ちゃん入れたいと思います。はい。これぐらいの大きさであれば6等分。6等分ということは、こうですね。半分にしていく。そう、これ。これが一つのね、これが一つのピースです。これ。2枚目ってね、ちょっと大きいんですよ。これは、これは8等分にしていきます。はい。これぐらいの大きさ。で、こんな感じですね。こうしてこうか、こうやってうい味付けいきたいと思います。醤油はね、大さじ3杯ね、これね。で、大さじ3でいいかもしれないです。大さじ3でみりん、みりん大さじ1。これ甘みつけます。料理酒を大さじ1加えまして、で、大さじ1を僕に入れていきます。そうすることによって精神が落ち着きます。動画を撮るためにお酒は飲んでるところもあります。なぜかというと、僕がシラフだとテレビに映れるような器の人間ではないんです。酒でドーピングしてるんですね。これフィクションですから、ね、フィクション、ね、フィクションでありリアリティ。ニンニクいかけをおろしたら、生姜ちょっと効かせた方が美味しい。生姜とニンニク11ぐらいですかね。ナツメグを至高の唐揚げの時に入れたんですけども、今回はね生姜を効かせてやっていきたいなっていうふうに思います。揉み込んであげてくださいね。味がね、鶏肉はねすぐ染みるんです。味の素入れるの忘れたんですよ。一番重要な調味料ね。1、2、3、4、5、6、7、8ね、はい、9振りましたね。味の素入れても揉み込んでくださいね。これで肉にうまみがつきますから、まあ30分つけましょうか。じゃあ大体ね30分ぐらい漬け込みましたので、小さめのフライパン1センチぐらい入れてください。そして中火。片栗粉を両面につけて置いとかないですぐ揚げるんですね。そうするとパッパッサカッパササクになるので、パササクになるんで、温度を測るのはこの箸です。泡がシュワシュワっと出てくるような感じであればもうこれはね揚げられます。こう1個ずつ。僕は片栗粉厚めの方が好きです。はい、このようにね。僕は衣厚い方がうまいと思う。あっさりとしたのがいいっていう方もいらっしゃるんで、もういろんなところに入れられたらまた揚げていくんですよ。いい色に揚がってきます。こういうのとかね、色に上がってきます。今回はね、鶏肉よりもそんなに気使わなくて平気。なぜかというと、薄いからです。一気に入れると温度が低くなるんで、火を強めましょう。豚の唐揚げってまあうまいのよこれ実は。揚がった醤油の香り、はあ、新鮮な油の香りと醤油の揚がった香り、ハイボールで流し込む。これですよ。これが料理の醍醐味。裏が芝犬色になってきたらひっくり返していくんです。全体がいい色に上がったら出していく。油切ってね。この薄さであれば表面が上がってれば上がっちゃうから、あとはね余熱で大丈夫。これがうまい唐揚げですよ皆さん。全体にまぶして、このサクサクの片栗粉をまとったこの唐揚げですよ。香辛料いらずで、もうお家にあるようなものばっかり。香辛料入れるか入れないかもね、実は好みだったりするんですよね。料理をする上で何が大切かっていうと、自分の好みを知ることです。自分の好みを知ってレシピを選べば失敗することなくなります。なのでゆうさんってなんかもう YouTuber で面白いからゆうさんのレシピとかじゃなくて、他の料理家さんのも絶対見た方がいい。そのうちにものすごい味がの好みが似てる料理家さんが見つかると思うんで、その人についてってください。僕だけがすごいわけではない。ほんと好み。酔っ払ってるけどいいこと言っちゃったかな。いいこと言ったから飲んでもいいですかね。
結構な量でいきましょう、これ。はい、これみんなで分けたいと思います。なのでですね、持ってきたいと思う。しかしだらにね、まあどんどこどんどこ乗せていきましょうと。で、こんな感じでトンから完成でございます。はい、ではできました。いただきます。いただきます。まずはレモンつけずに。このつけずに最高だね。どんなもんでもうまくなるぞ。レモン、皆さんレモンね、このね、皮の部分をね、下にして絞るといいです。皮がキュッとなった時に香りがね、レモン汁ともに落ちて、レモンの香りがね、よくつくんですよ、これ。たまらん。やっぱハイボールだね。マヨネーズ、まだ終わらないぞ。七味ですね。タバスコとかでも買うですね。七味はつけた。これだよ。いいっすか、いいっすか、いいっすか。ああ、禁断の行為、めちゃめちゃうまい。カロリーは高ければ高いほどし、ドラゴンボールでいう戦闘力みたいなもんだから、この豚からでもほぼフリーザーですよ。うん、最高。僕はいかがでしたでしょうか。このチャンネルはいろんなことをねしているチャンネルなんですけども、まあ、いろんなことしてね、料理だけちゃうんで、もしこのチャンネルが気に入っていただけたら、チャンネル登録または高評価よろしくお願いします。一発やります。いわき、あ、今ならカットしてもカットしてもいわって言うと大体エンディングで使われる。僕編集は別に、ま、ほぼ指示してないので、仕上がりが全然わかんないですけど、だいたい料理以外のところに関しては、だいたい素通りするので。